突入していきましょう。まず最初はですね、尾張旭市出身のシンガーソングライター福富舞さんにご登場願いましょう。福富舞さんはですね、キャンプ、女子としまして、キャンプ女子シンガーソングライターとして活躍をしていまして、キャンプ場やそれから外でのアウトドアイベントなどでも多く歌っています。昨日はヒルナンデスにも登場したということなんですよ、キャンプ女子として。ですのでまた YouTube とかインスタなどでも見ますと、可愛いキャンプが大好きな女の子としても見ることができますので、どうぞ皆さん、これからですね、可愛い可愛い福富舞ちゃんが歌ってくれますので、一緒に応援をしていきましょう。さあ、それではご紹介しましょう。福富舞ちゃんです。盛大な拍手でお迎えください。はい、皆さんこんにちは、福富舞と申します。尾張旭市出身でシンガーソングライターをやらせていただいております。普段はオリジナル曲を歌ってるんですが、今日はオリジナル曲とみんなが知っているカバー曲を、歌っていきたいなと思います。30分よろしくお願いいたします。1曲目、大好きなジブリの映画の曲を歌いたいと思います。目に映る
改めまして尾張旭出身シンガーソングライター福留舞と申します。今日はコール福招き猫祭り出演させていただけてとても嬉しいです。ちびっ子がいっぱい集まっているのでみんなで歌える曲を歌いたいなと思います。大人の方はぜひ手拍子をしていただきたいです。みんなパプリカ知ってますか？知っている子はみんなで一緒に歌いましょう。踊りもできる子いるのかな？踊れる子はぜひ一緒に踊ってください。パプリカ。猫に
まつわるのかな、ちょっと私が大好きな曲なんですけど、全然関係なく私は今日これを歌いたいなって思ったんですけど、さっきよく考えてみたら、あ、これ猫の映画じゃんと思って、きっとみんな知ってると思うので一緒に歌っていただきたいです。風になるを歌います。
CD を9月20日から発売していまして500円で売っています。今日も物販をしております。ぜひ瀬戸田に乗りながら聴いてほしい曲だなと思って作ったので、よかったら、物販に来ていただきたいです。あと配信もしていまして、CD は2曲入りなんですが、配信はレッドトレインの1曲なんですけど、iTunes をはじめ LINE ミュージック、 YouTube ミュージック、あと何があったっけ、基本的に配信サイトでは全部福富舞の曲5曲ぐらいあると思うので、よかったら聴いてみてください。 YouTube もやっているのでカバー動画とかも上げています。 Instagram はさっきご紹介していただいたようにキャンプ投稿とか、あとカバー動画とかいろいろしているので、よかったら見てみてください。私今日2ステージ歌わせていただけるんですね。今はステージ目なんですけど、2ステージ目が瀬戸倉で3時過ぎから歌わせていただきます。よかったらこの後も、あちらのステージで聴いていただきたいです。今日は猫メイクも無料でしていただけるということなので、私もこの後しようかな、ちょっと恥ずかしいなけど、してから歌うのはちょっと恥ずかしいなって思ってるんですけど、みんなで猫になってね、耳も打っているみたいなので、みんなでね招き猫祭り楽しみましょう。明日も開催されているということなので、明日もぜひ来ていただきたいです。今日ご紹介していただいた時に、そうキャンプが好きでキャンプ女子としても、コラムなんかを書かせていただいてるんですけど、来週の土日にですね、古木村星の森オートキャンプ場さんで、キャンプ女子ガルビーさん主催のキャンプで会おう2019という
イベントを開催されます。そちらで私ワークショップの先生をして、夜は焚き火を囲みながらまたこういうライブをしたり、あと絵本の読み聞かせなんかもします。ちょっとキャンプサイトが埋まってきていまして、キャンセル待ち、ちょっとキャンセルが出てるのかなっていう感じなので、ご予約が、ウルギの星の森オートキャンプ場さんが、されているので、気になる方はぜひお問い合わせください。ライブはですね、私とザブーンの、ベースの方お二人で、一緒にはやらないんですけど、ツーステージあるので、すごく楽しみです。近いライブだとそのライブなんですが、普段はライブハウスやライブバー、あとたまに路上ライブなんかもしています。見かけたらぜひ声をかけていただきたいです。7月から私は6ヶ月連続 CD リリース企画というのを自分でしているんですが、7、8、9と今3枚 CD を出してきております。500円から、ありますので、ぜひ物販帰りに寄っていただきたいです。フライヤーもたくさん持ってきているので、ライブスケジュールとか SNS のこと書いてあるので、よかったら見てください。次で最後の曲なんですけど、最後も自分の作った曲を歌いたいなと思いまして、今日はなんとか雨も降らず、ギリギリ曇り、ちょっと晴れてますね、青空もあって、明日もね、なんとか晴れてほしいんですけど、最後に、明日も晴れてほしいなという気持ちを込めて空の曲を歌いたいと思います。私この前まで大学生だったんですけど、次に歌う空色という曲は、大学生の時バイトしていた、ビルの屋上から見た空を見て作った曲で、友達にですね、空を見る時間が多く取れる日ほど心に余裕があるんだよって言われたことがあって作った曲です。皆さんが明日以降も一日一回でもいいから空を見る時間が取れたらいいなと思って、最後に空色という曲を歌わせていただきます。今日は本当にありがとうございました。2ステージ目、瀬戸倉のステージもぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。
ありがとうございました。